皆さんこんにちは。今日も最新のウクライナ情勢について、公開情報をコンパクトにまとめて地図を使って、いち早くわかりやすくお届けします。よろしくお願いします。チャンネル登録して通知をオンにすると、動画公開時に連絡が来ます。過去の動画も再生リストから合わせてご覧ください。ウクライナ情勢。ロシアがキーウに侵攻してから1144日になりました。まずは全般的な事柄です。先ほど公表されたウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は兵士1240名、戦車11両、装甲戦闘車7両、砲49門、多連装ロケット2両、ドローン78機、その他車両128両、となっています。戦線全体では148回の地上戦の報告がありました。戦況図と並んでよく見られているウクライナとロシア情勢のニュースコーナーです。YouTube のチャプター機能で必要なところを見ることもできます。1番目。トランプ大魔王の関税ハリケーンは石油価格を暴落させ、ロシアを最悪の事態に追い込んだことが明らかになりました。ロシア RBC によると、ロシアのウラル産原油の価格は1バレル50ドルを下回り 48.39 ドルになりました。カーネギーロシアユーラシアセンターのプロコペンコ研究員は、ロシア予算の4分の1は石油収入であり、今年は国防費に13兆ルーブルの予算を設定しているが、原油価格が回復しない場合、連邦政府は大幅な支出の見直し、厳しい予算削減を迫られると警告しました。ライファイゼン銀行の推計でも、原油価格50ドルで、政府予算は2兆ルーブル欠損、45ドルでは3兆ルーブルの欠損になるとしています。一方、プロペンコ氏は、支出削減は国防費以外から行われ、特別軍事作戦に影響が出るには時間がかかるだろうと述べました。2番目。ロシア超国家主義者のイーゴル・ストレルコフは、今後数年間でロシアに複数の大惨事が起き、連続した崩壊の連鎖から最悪の事態につながると、ロシア連邦の消滅を警告しました。今回は、側近の支援者を通じて手記を公表し、重要なメッセージであることが伺われますので、改めて説明すると、同氏は2019年のマレーシア航空機の撃墜をはじめ、クリミア、ドンバス、モルドバ、ボスニア、チェチェンなどあらゆる紛争で工作活動を行い、数々のテロを首謀したとして西側から指名手配されています。その後、国内で人気と知名度が高まり、プーチン政権を批判したため、北極圏の刑務所に投獄されています。同氏は、ロシアの逆転の機会は失われ、今後1年から3年で、この国の破滅的な状況が起きると考えている。帝国はいかに壮大であっても崩壊すると述べ、国家崩壊の瀬戸際は通り過ぎ、今後、ロシアは国家として消滅し、崩壊が避けられないと指摘しました。3番目。イギリスのヒーリー国防長官はラムシュタイン会議で、アメリカ以外の NATO 各国が、ウクライナの軍事支援として、210億ユーロ、3兆4000億円を約束したと述べました。長官は、この数字は、記録的なものとなった。2025年は、この戦争にとって正念場となると述べ、今こそ、防衛産業、各国軍隊、各国政府が行動を起こす重要な時だと述べました。会議の結果、イギリスは今年の軍事支援を45億ポンドに増額したほか、ドイツは2029年までに110億ユーロを拠出し、IRIS-T 防空システム4機、戦車、装甲車、ミサイル、砲弾を供与すると発表。リトアニアは2億ユーロ以上の軍事支援の増額を約束し、オランダも追加で1億5000万ユーロの防空強化を発表しました。それでは各地域の戦況です。戦況の変化のあるところを中心にお伝えします。その変化は大画面で
フルスクリーン表示にしていただくと、街並みや日付とともに追いかけることができます。説明にあたり、これまでこの分野で起きた様々な出来事を参考に、ルジアンやルシアン軍など、YouTube 用に最適化した表現を使用しています。また、海外から毎日聞いている人が一定数いますので、数時間後に聞き取りやすい英語の副音声を公開しています。北東部クルスク、ハルキウ方面。ルシアン軍が奪還作戦を行っているクルスク。ウクライナ軍が越境攻撃を行い侵攻したベルゴロド、そしてハルキウ方面の戦況についてお伝えします。クルスク方面。作戦に影響を与えるクルスクの天気は雨。最高気温9度、最低気温2度。今日の天気予報は曇りのち晴れとなっています。この方面でルシアン軍は24回の攻撃、45回の空爆を行いました。今日はウクライナ軍から2つ報告がありました。ウクライナ軍の特殊作戦部隊はクルスクの不特定の場所で複数回の交戦を含めた特殊作戦を実施した結果、30人のルシアン軍の兵士が地面に召され、将校3人を含む14人を捕虜にしたと報告しました。さらに、ウクライナ軍の参謀本部は、クルスクに派遣された北朝鮮軍の損失について、9000人以上が無力化され、4個旅団のうち1個は壊滅し、残りの3個旅団も戦闘能力を失ったと発表しました。さて、戦況図では、連日お伝えしているグエボでは、ルシアン軍は激しい砲撃とミサイル攻撃を行い、その位置から、ウクライナ軍の最前線は、ゴルナルの集落になっていると考えられます。また、未確認の位置情報では、ゴルナル北の郊外で、ルジアンがウクライナ軍の支配地に切り込んで前進している情報があり、戦況図では、その場所までウクライナ軍の占領地を縮小させ、係争地の拡大として更新しました。ベルゴロド方面、ハルキウ方面。これらの方面で、ルジアンは4回攻撃を行い、デミドフカとポポフカで地上戦の情報がありますが、戦況図に影響のある情報はありませんでした。北東部ルハンスク州方面、東部チャシフヤール方面、クピャンスクからチャシフヤール方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、クピャンスク方面で5回、スバトベクレミンナ戦は13回、シベルスク周辺で8回、チャシフヤール方面では3回、トレツクの方向は22回攻撃を行いました。クピャンスク方面。この方面では、ウクライナ軍の防衛線の弱点を探る日和見的なルジアンの攻撃が続いています。1番目。クピャンスクの南東20キロにあるステポバノボセリフカでは、位置情報付きの映像によると、ルシアン軍が機械化攻撃を行いました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第43機械化旅団のもので、地図の場所の様子となっています。ルシアン軍は4両の装甲車両で攻撃を行いましたが、この攻撃は、ウクライナ軍のドローン、砲撃、クラスター砲弾などで撃退され、失敗に終わりました。戦況図では、この場所まで500メートルの範囲で係争地が拡大したとして更新しました。シベルスク周辺。この方面では、双方が陣地戦となっています。1番目。シベルスクの東にあるベルホノカミアンスケの北では、ルシアン軍の砲撃位置からウクライナ軍が前進したことが確認されました。この場所は今年の10月から1月にルジアンが攻撃したところですが、その後ウクライナ軍が奪還したとして表示し、係争地の範囲を見直しました。面積は2平方キロになります。2番目。シベルスクの南西にあるバシュキフカでは、位置情報付きの映像によると、ルジアンが集落の南に回り込んで前進を試みています。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第30機械化旅団のもので、地図の貯水池の土手の様子となっています。
この場所は、北のバシュキフカの集落と南の高台の陣地があり、突破はかなり難しいと思われますが、ルジアンは果敢に攻撃を行いました。この攻撃により、ルジアン6人が地面に召され、多数が無力化されましたが、戦況図では、この場所まで、係争地が300メートル拡大したとして更新しました。チャシフヤール方面。この方面では、双方が市街戦となっています。この方面に配置されているウクライナ軍の第24機械化旅団のペトリチャック報道官は、ウクライナのテレビに登場し、この方面の戦況について、敵は、晴れた日には、我々のドローンに関係なく、外を歩いて前進をしようとし、雪、雨、霧の日は、装甲車両を使い、兵士を補充すると述べ、兵士より、車両を大切に使っていることを指摘しました。また、20分に1機の光ファイバードローンがやってきているが、光ファイバーケーブルが道路、茂み、森林など至るところに絡まっていると報告しました。光ファイバーは折れやすい性質があり、今のところ作戦に支障が出るとまでは言っていないようです。そのうちチャシフヤール北に隣接する住宅地では、位置情報付きの映像によるとルジアンが南のミコライフカに向かって攻撃を行いました。ご覧いただいているのは、先ほどの第24機械化旅団のもので、地図の場所にいるルジアンたちを観察しているところとなっています。戦況図では、その他の情報も考慮して、駅の南側500メートルの範囲でルジアンが占領したとして更新しました。トレツク方面。この方面で、ルシアン軍は、市街地で、ウクライナ軍のドローンに苦戦を強いられ、郊外で、局面の打開を図っています。1番目。ドルージバの北の郊外では、ウクライナ軍の M113 と T64、ルシアン軍の装甲車両2両が遺棄されていて、この場所で地上戦があったことが確認できます。ご覧いただいているのは、ルシアン軍のもので、光ファイバードローンが地図の場所を観察しているところとなっています。戦況図では、この場所まで500メートル係争地が拡大したとして更新しました。2番目。昨日の動画でルシアン軍が突破したとお伝えしたナリピウカでは、ルシアン軍は今日も突破に成功していて、位置情報付きの映像によると、昨日よりもさらに1キロ前進した地点でウクライナ軍が撃退しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍のキジャーク国家警備旅団のもので、地図の場所の様子となっています。今のところ、装甲車両が突破下に留まっていることから、戦況図に変更はありませんが、今後歩兵が展開する可能性が考えられ、油断できない状況となっています。南東部ドネツク州、ポクロフスク、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、ポクロフスク方面では16の地点で不特定の回数の地上戦が報告され、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面で6回攻撃を行いました。ポクロフスク方面。この方面でも、ルシアン軍は郊外で機械化攻撃を強化している可能性があります。そのうち、西側正面のナディーフカの北では、ルシアン軍が機械化攻撃を行いました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第414マディアールの鳥無人システム旅団のもので、地図の場所の煙幕を張っている装甲車両と戦車を観察しているところとなっています。これを含めて、ルジアンの攻撃は前進につながらず、この方面で戦況図に影響のある情報はありませんでした。ベリカノボシルカ方面。この方面でも、郊外で地上戦の報告があります。そのうち、ベリカノボシルカの北西にあるブラツケとビルネポールの間の郊外では、位置情報付きの映像によると、ルジアンのバギー部隊が攻撃を仕掛け、機動力を生かして集落に近づきました。ご覧いただいているのは、ウクライナ側の撮影したもので、いくつかのバギーが観察されるところとなっています。この攻撃は、ドローン、砲撃、
クラスター砲弾で撃退されましたが、戦況図では、この場所まで1キロの範囲で係争地を拡大させ、その後方となるプリビルネの東側をルジアンが占領したとして更新しました。占領地の面積は2平方キロになります。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州。これらの方面でルジアンは2回攻撃を行いました。カミアンスケ方面。この方面で戦況図に影響のある情報はありませんが、リャティハトキーの集落の中心部にある地図の建物で降伏して捕虜となったウクライナ兵4人がロシア軍に処刑された情報があり、AP 通信は映像を入手して伝えています。ドニプロ川方面。この方面でも戦況図に変更はありませんが、ドニプロ川河口のネストリハ島と陸続きのブガズ島では、今年1月、ロシア軍の第61海兵旅団が兵士を送り込んだのはいいものの、その後3ヶ月以上、交代要員も十分な補給物資も送っていないために、状況が悪化しているとのことです。パルチザン組織のアテシュによると、物資はドローンで届けられるものの、非常に少なく、医療品がなく、湿気と不衛生な環境に長期間さらされているため、傷口や凍傷から細菌が入り、兵士たちは生きていますが、手足が光っているとのことです。今日は以上です。情勢分析やニュースの感想、最新情報など、ぜひコメント欄にお寄せください。最後に、このチャンネルにはサブチャンネルがあります。また、関連するツイッター、ノート、テレグラム、ニコニコ動画もあります。ノートでは、日々の戦況を無料で読むことができ、ニコニコ動画では、昨年8月までの戦況動画を掲載しています。何かあった時は、これらのメディアで視聴者様にお知らせしますので、ぜひ、どれか一つでもチャンネル登録、フォローの方をお願いします。リンクは概要欄にあります。ご視聴いただきありがとうございました。